皆さんこんにちは。今年初のメインチャンネルの動画になります。今年初にして多分僕のチャンネルでは一番ディープで重めな内容になっています。語ることさえタブーとされてきたような事件ですけど、ちょっとね、ここにも一度ね、光を当てなきゃなということで、今回は航空史上最悪の事故について紹介していきたいと思います。この事件は目撃者の視点によってね、いろいろ話が食い違ってくるので、ネット、本、当時をね、よく知る人にインタビューして総合的にまとめてみました。そして動画が非常に長くなってしまったため、前編と後編と分けてみました。ゆっくり見てください。1985年8月12日、真夏お盆直前の羽田空港は旅行客で賑わっていました。この日、18時発の123便は JA8119 というボーイング社の B747SR100 型が使用されていました。747型はいわゆるジャンボ機と呼ばれているもので、全長 70.5 メートル、幅 59.6 メートル、高さ 19.3 メートルと超大型機だったんですね。そんな超大型ジャンボ機は総飛行時間12,400時間を超えるベテランの機長 T さん、総飛行時間4000時間の副操縦士 S さん、そして総飛行時間9800時間の航空機関士の F さんというこれまでにないぐらい安定した熟練パイロットらで、12名の客室乗務員、509名の乗客を乗せて524名が18時12分に大阪伊丹空港を目指し羽田を旅立ちました。18時24分頃、 CA からコックピットに向けての連絡のやり取りがコックピット内のやり取りを記録した CBR に残っていました。というやり取りで、これはおそらくベルト転倒時にトイレに行きたいというお客さんをどうすればいいかというやり取りだったと推測されています。ただこれはちょっと不思議で、みんなね、飛行機が離陸して飛行が安定したらベルトサインが外れてね、なんか荷物を整理したり、なんかちょっと体を動かしたりね、なんか飲んだり食べたりしますよね。実際この時も18時24分の数分前、 CA が子供たちにミッキーマウスのぬいぐるみを配っている時刻で機内サービスが始まっていたはずなんです。ただその直後、 CBR のやり取りを聞く限りベルトのサインは点灯していたと。普段と違う行動、なんとこの時点ですでに機長らはね、何か異変に気づいていたのかもしれません。実際彼らの声を分析して精神緊張度を表した結果、離陸直後は4から6だったのに対して、先ほどのやり取りは5から7とわずかに上昇していたんです。何に緊張していたのか。普通だったら離陸するタイミングで緊張度が増して安定したらね、緊張度は下がると思うんですけど、その逆だったんです。その数分前、機体後部に座る男性のお客さんが高度 7000m の空を窓越しに眺めていたら、急に隣に座る家族の手からカメラを奪い空の写真を撮り始めたんです。綺麗な真夏の夕日を撮影していたかと思えば、なんと彼は全く別のものを撮影していたかと思われているんです。それは黒い点に見える飛行物体。これが何なのか。そして18時24分35秒、機体後部の座席番号 60D に座っていた乗客 K さんは頭上頭部で破壊音のような音と同時に耳にツンとした感覚と白いもやのようなものが空気中に漂っているのが見えました。見てみると、後部座席の後ろに設けられているトイレの天井のはめ板が外れているのに気づきました。ただ先ほどのツンとした感覚と白いもやは瞬時に消え、酸素吸入マスクが降りてきたものの呼吸しづらい、空気が外に噴出しているっていったことはなく、何が起きたのかという緊張感だけで特別大きな問題が起きた感じはなかったそうです。ただその時、コックピットでは非常事態が発生していました。破壊音を聞いた機長は7秒後にトランスポンダという通信機器にスコーク77と入力したんです。これはコックピットで入力された信号コードの種類によって地上管制レーダーに機体の状態が自動的に表示されるようになっているんです。77というコードは緊急事態を意味しているんです。破壊音が何か確認する前に、この時点で機長はすでに緊急事態が起きていたことを理解していました。その報告を受け、18時30分頃、2機の F4EJ 戦闘機がスクランブル発進しました。戦闘機が追尾していたのかというところですけど、こちらは公式的な記録には残っていませんが、相模湾上空、静岡県県内で目撃証言がありました。実際のところは不明ですけど、もし戦闘機が追尾していたらたくさんの目撃証言があってもいいように思えるので、もしかしたら墜落後に飛行していたものと勘違いしたのかもしれません。その
頃コックピットではようやく機体の状況が把握できていました。油圧全部ダメ。飛行機は油圧装置を使って機体の各部位を操縦しています。コックピットの操作が油圧ポンプに変換され、それが配管を通って飛行機は上下左右にと操縦されるんですけど、なんとその油圧が使えない状態、つまりこちらからいくら操作しても機体は反応しない状態だったんです。この状態を乗客の王さんはこう述べています。飛行機は相変わらず左右に旋回を繰り返すように傾きを続けていました。この危機的状況でベテラン機長は手動操縦に切り替え、4機のエンジン出力を調整しながら操縦することしかできませんでした。翼の下にある左右のエンジンを調整すればある程度操作することが可能だと。垂直尾翼が破損した状態で飛ぶ123便、追尾していたかもしれない戦闘機。この状況で同じ空にいた一人の米軍兵がいました。18時30分頃、米軍横田基地所属の輸送機 C130 が静岡県上空付近を飛行していました。パイロットマイケル・アントニッチ中尉は123便が発したスコーク77に気づき様子を伺っていました。そこで横田管制が123便に対して横田基地に緊急着陸することを許可したやり取りを聞いたというんです。それに対して123便のパイロットが米軍基地への着陸を希望したと。実は18時25分頃、機長は羽田に引き返したいと東京管制に連絡し、焼津に到達した後富士山の方向に向かい始めていたんですけど、それからさらに左に旋回し北を向き始めたんです。それはおそらく操縦が不安定な状態でね、ビルや人が密集している地域に着陸するのは危険だと判断したためです。実際に横田基地は合計13回にわたって横田基地はスタンバイができているということを繰り返し123便に呼びかけているんですけど、それに対してなぜか123便は応答していないんですね。在日米軍と交信するマニュアルはないためあえてしていなかったのか、それとも返信していたけどその部分は公開されていないのか、実際に世間に CBR のやり取りは全部公開されていません。あるいは操縦に必死だったため答えられなかったのか、軌道を推測する限り横田基地を目指し123便は高度を1500まで下げ緊急着陸態勢に入りました。18時46分頃、機長はこのままでお願いしますと立て続けに東京管制区管制所とのやり取りにしては会話の成り立たないような謎のね主張から11秒後にこれはダメかもわからんねっていう言葉を口にしました。横田基地に飛行していたと思われる飛行パターン、ただ急にね左に旋回し横田基地とはね反対方向に向かい始めてしまったんです。なんでなんでしょうか。公式的な見解ではね、機長はねうまく操縦ができずフラフラしていてさまよっていたと。そして18時54分頃、長野県川上村の上空に巨大なジャンボ機123便が現れました。長野県川上村は標高が1185メートルと冷涼な気候で育つ高原野菜の産地としては最高のロケーションで、この川上村はレタスの生産量が日本一の村なんです。長さ約 2km、 幅およそ 600m の長くて細いほぼ平坦な土地は緑の絨毯が引かれているようで、緊急不時着をする場としては最適かもしれない、そう思ったかもしれません。最適とはいえどすぐそばには民家があるし、着陸成功したとしてもある一定数の犠牲者が出るのは間違いない。ただそれでもするしかないという状況ですもんね。標高約 1300m で飛行しているかと思われる123便は村人多数によって目撃されており、石を投げたらぶつかるほどの超低空飛行であったことが分かっています。もちろんそれほどね低空で飛行していたわけじゃないですけど、それぐらい近くに見えたということですね。18時55分頃、レタス畑をめがけて緊急不時着を実行しようとしていた123便ですが、目の前に標高1700mの千平山が迫ってきたため急上昇し、頭を上げろ頭を上げろ、右に旋回し回避することができました。しかしここは平均標高 1185m の長野県です。三国山や高間ヶ原山など高い山を必死にね回避しながら山岳地帯を飛行するしかありませんでした。すると群馬県上野村あたりを飛行していたかと思われる時、突如機体が大きな横揺れを観測しました。この時の様子を乗客の王さんはこう述べています。安全姿勢を取った座席の中で体が大きく揺さぶられるのを感じました。ものすごい揺れです。そしてすぐに急降下が始まったのです。 CBR の記録でも機長の叫ぶ声が録音されていました。
そして524名を乗せた123便は18時56分、群馬県上野村御巣鷹の尾根に墜落しました。なんと驚くことにこの状況をね、目撃している人たちがいました。埼玉県から飛んできた飛行機が赤い炎を上げ、やがて黒い煙を残して南相木村の群馬県境に消えた。機体の後部から火を吹いていた流れ星のようなものが飛んでいくのが見えた。12日夜22時頃、羽田の東急ホテルで日本航空対策本部が設けられました。墜落から3時間ほど経っても、なんと墜落の現場は特定できていないままだったんです。関係者や乗客の家族が苛立ちと不安を抱える中、一方123便では墜落の衝撃で機体後部胴体は中央部から分断され、密集する木々に落下したため、ある程度の衝撃が緩和され、なんと機体後部に座っていた数名の方が奇跡的に生き延びていたんです。墜落直後、当時12歳だった生存者の K さん曰く、数人ではなく何人もの荒い息遣いが聞こえてきたそうです。そして生存者の O さんも多くの生存者がいることに気づき、女の人の声で早く来て、小さい男の子のよーし僕は頑張るぞという声をはっきりと聞いたといいます。奇跡的にも生存者がね、多数いると思われていた頃、一方同時刻救助隊活動の方はレーダーから123便が消えた約9分後の19時5分には2機の 4FEJ 戦闘機が発進しました。そして21分には300度32マイル炎上中という報告が入り、自衛隊は救難機 V107 と MU2S を向かわせ、20時30分頃には現場上空に到達していたとされています。この頃情報をいち早く入手しようと各メディアがね、報道し始めるんですけど、21時39分になってが墜落現場は長野県の小倉山中腹と報道したためか、各メディアがそれに合わせたかのように同じように報道し始めたんです。しかし実際の現場は小倉山から 7km も離れている地点なので、当然このわずかな誤差が混乱を招き始めました。なんと墜落から約10時間経ってやっと陸上自衛隊の HU-1 が現場の撮影をし、翌朝13日の朝4時55分に公式的に墜落現場が御巣鷹の尾根であるということが発表されました。時代いつだ、1985年、超大型ジャンボ機が山に墜落して燃え盛って煙をめちゃくちゃ出している。この時代でもさすがに現場特定まで10時間以上かかるのは、素人ですけど、そんなかかんのって思っちゃいますよね。みんなどう思いますか、これに関して。陰謀論とか抜きにしてね、本当にそこまで時間かかってしまうのか、本当にかかってしまったようだったらそれは本当に疑って申し訳ないけど、なんかね、もうちょっとできたのかもしれないと思っちゃいますよね。公式の発表によると、自衛隊が墜落地点上空で測定して割り出した位置が実際の墜落地点との誤差によるものだとされました。これは一見普通のようにも聞こえますけど、自衛隊はこういった戦闘や救助に対してのプロですよね。自衛官幹部曰く、わずかな誤差で味方の地点を爆撃する可能性すらあるため、普通特定位置のミスなどは許されないそうです。確かにそう言われればそうですよね。また同時期に乗客のね、家族たちも違和感を抱いていたんです。急遽現場まで家族を運ぶバスは13日の午前1時頃出発しました。この時まだ墜落現場は小倉山を目指し向かったんですけど、朝の5時には実際の墜落現場の情報が入ったものの、なんとバスはルートを変えることなく遠回りをしまくった結果、現場に到達したのは出発から27時間後だったんです。そして到着して驚いたのが、なんと現場にはすでに何十台もの霊柩車が準備されていたんです。なんと12日の夜にはすでに群馬県警が葬儀店に棺桶の準備を依頼していたんです。なのでかなり早い段階で現場を特定できていたという主張もあるんですね。では実際墜落直後、現場はどのような状況だったのか、生存者の声やたまたま現場付近にいた証言者の情報をもとに見ていきましょうか。墜落直後、荒い息遣いが周りから聞こえる中、生存者の王さんはなんとヘリコプターの音が聞こえたというんです。ヘリコプターの音が聞こえました。それもすぐ近くです。これで助かると私は夢中で右手を伸ばし振りました。けれどヘリコプターはだんだん遠くへ行ってしまうんです。帰っちゃいや、一生懸命手を振りました。このヘリの正体は謎だということにされているんですけど、なんと事件から10年後、驚く話が飛び込んできたんです。1995年8月20日、カリフォルニアサクラメントの地元紙に一部始終を目撃していたマイケル・アントニッチ中尉の証言が記載されたんです。それによると、123便がレーダーから消えると、横田基地はアントニッチが乗る C130H 輸送機に捜索を許可した
そうです。すると19時15分頃、巨大な山火事を目撃し、早くも墜落現場を発見したんです。そのまま旋回しながら様子を伺っていたら、20時半頃、座間基地から救助ヘリ UH-1 が向かっているとの連絡が入りました。この UH-1 は救助に最適なヘリで十分な装備が備わっていました。夜間であっても少し離れたところに降下したら救出ができるということで、地面から15メートルほどのところまで来ていたものの、なんとその直後、横田基地から日本の救助が来るから撤退せよとの命令が入ったんです。彼らが到着して約2時間後、最初の日本の救難機がやってきたので、それに安心し基地へ戻ることになりました。そして基地に戻ると何も喋るなど箝口令を敷かれたといいます。そして同時刻、自衛隊も V107 救難ヘリコプターを要請していましたが、夜間の山岳地帯で救助活動は困難だということで、結局救助活動が開始されたのは13日朝5時になってからだと言われています。生存者が見たと言われているヘリは米軍のものなのか、あるいは自衛隊のものなのか、どちらだったんでしょうか。そして朝、太陽の光で目を覚ましたら救助隊が来ていたと生存者は述べています。米軍は夜間でも当時の技術でも全く問題なく救助ができたと主張しているんですけど、一方日本側は無理だと主張しているんですね。完全に意見が割れてるんですね。日本側の主張としては、確かに当時米軍から支援ができると申し出があったんですけど、現場の状況がねわからないからちょっと待機してくれと返答したそうです。12日夜22時、群馬県警本部上野村に現地対策本部が開設されました。このことから早い段階である程度墜落現場が特定できていたと推測されています。険しい山道を地図を頼りにして捜索するのは無謀だということで、現地に詳しい猟友会の方と共に現場を目指しました。公式的な発表では4時55分に現場を特定できたとされていますが、なんと救助が始まったのは13日朝の8時49分頃だったそうです。自衛隊や長野県警レスキュー隊、上野村消防団が救助活動に取り掛かり、なんと奇跡的に4人の生存者を救助することができました。これ本当すごいことですよね。巨大なジャンボ機がね山に衝突してね墜落したのに奇跡的に生存者がいたと。しかしなんとこの救助活動をかなり早い段階から目撃していた何者かがいるというので、最初に言っときますけど、この話は事件をよく調べていた人が講演会を開き、そのね事件の詳細をよく知る人物がやってきて証言したものなんですけど、正直ソースがかなり曖昧で信憑性はかなり低いものだと思っていいと思います。ただめちゃくちゃ有名なお話なので一応紹介しておきますね。1985年8月12日、当時社会人だった M さんはお盆の時期だということもあり、長野県にある実家に帰省していました。123便墜落のことを12日の夕方7時過ぎに耳にし、報道されていた長野県の北相木村付近に住む知り合いに連絡をしてみたところ、墜落の様子が確認できないということなので、それだったらここしかないということで、南相木村に友人と2人でオフロードバイクで向かいました。その時刻は夜9時頃、公式の報道では現場の特定がまだできていないということでしたが、 M さん曰くそんなはずがないと。なぜなら上空では戦闘機が旋回していたのですぐに墜落現場付近を特定できたと。その証拠として警察の白バイも現場に向かっている様子を見たそうです。途中ヘリも飛んでいたので墜落地点を確認して、そこら辺の山は知り合いの親が持ち主だったので土地感覚は理解していたと。6、7時間険しい山道を走った13日の午前4時頃、現場に到達しました。そこで彼らが見た光景というのが、事故犠牲者のうめき声、そして自衛隊員100人ぐらいが事故現場で何か部品のようなものを拾っている様子でした。自衛隊員の装備は片手にアーミーナイフ、目には暗視ゴーグルと映画で見るような特殊部隊のような格好だったと。下手に犠牲者に触れると危険だから後に来る救助隊を待てと指示されていたそうです。現場はねもう救助ができて大丈夫そうなので M さんたちは下山することにしたそうです。M さんの証言に関してはざっとこんな感じなんですけど、公式的な発表とはかなり内容がかけ離れてる感じがしますよね。この話を完全に信じる人もいれば、一方ではかなりぶっ飛んだ話なので自衛隊のせいにしてね陰謀論を作り上げたい人が作り上げた話だと捉える方もいるそうです。そのことについては最後のまとめで話しますね。123便の離陸から墜落まで紹介してきましたけど、この事件は36年が経った今でも遺族の方や純粋に真実を求める者や陰謀的な説を信じる人、またはねそれを否定する人で語られていますよね。なるべく中立的に様々な疑惑を検証していきたいと思います。ではこの事件の真相はそれについては次回のね後編動画で話していきたいと思います。それでは皆さんご視聴ありがとうございました。